そうですね、履いてずらしですね、やっぱり丁寧ですね。うん、やれることはこれだろうと。あら、最後まで安全パイだ、よかったね。高宮テンパイがまだテンパイできるかもしれないですよ、これ。まあ、チーピンですね。内川テンパイできるかもしれない。でもソーズ引いちゃうとローマンがアウトになる。ああ、テンパイしない。うん、チーピン。ポンポンポンのテンパイはそんな粘りはしないでしょ。うそ。いや、パーピン切ると思いますよ。いいピンか。いや、ローピン考えてるんじゃないですか、これ。いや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 。ああ、ローピンですよ、これ。これ、ウーマンポンして嘘打ちたいですね。ダメ。吐いて。流局。松本、高宮の2人テンパイで流局。桜ナイツ、内川の親が終わります。見事。見事な。打ちっぷりでしたか。見事な打ちっぷりです、はい、あの本当にね、うん、有言実行できないんですけどね、はい、ここまで来ると普通の人はとなると内川残り3局も、もちろんトップを狙いつつ無理なら2着を狙っての投敗がこの後も続くということが予想されますね、いや潔いな、はい、いや昨シーズン頂点に輝いた連覇を目指す桜ナイツ、今の親落ちでその夢は、桜と共に散ったと、いうことになるかもしれません。ただ内川は有言実行、最後まで一つでも上の着順を目指して、の戦いが続くはずです。パイレーツに続いてと、言ってもいいかもしれません、はい、桜ナイツパイレーツ、まあ第1試合の伊達の結果とこの高宮の持ち点をすると、そうですね、おそらくこの両チームが、今季セミファイナル進出を絶たれたと、いうことになるかもしれません、はい、昨年初めてレギュレーションに抵触しメンバー再編となったパイレーツ、新メンバーを2名入れ替えてチームカラーは一新しました。圧倒的に勝つという目標、掲げて臨みましたが、4人の戦いはここで桜ナイツと共に終わったのかもしれません。いやー、残酷なゲームかもしれませんが、だからこそこの先ファイナルに進むチームがまた輝かしいというかね、そうですそうです、はい、素晴らしいということになるかもしれません。敗者がね、強ければ強いほど勝者はね、はい、称えられるわけですから。そうですね、はい、そしてすでにファイナルを決めているライデン、そう、昨年1200負けてからの今年の復活劇、ここで散るチームはありますけど、逆にね、そういった逆境をね、バネにして帰ってきたチームもあるわけですからね。そうですね、だって屈辱だったでしょ、1000以上負けたってことは。1000はおそらくもうこの先10年20年出ないんじゃないかっていうスコアなんですね、ですよね、これ、はい、本当に特殊状況下にライデンは昨年追い込まれて、もう早いうちから挽回しなくてはならないという戦いが続いて大きくポイント減らした、そういったね、あの負の連鎖も相まってのポイント、今年は見事挽回して初ですからね、あ、決勝ね、ライデン、はい、ファイナルね、でファイナル行ったチームはもうこれで行かないチームはなくなりましたね。これで全チームがファイナル進出です、ね、はい、ルミチーピン仕掛けましたね、仕掛けましたね、両面両面、これはもう阿部、まずこの先まだ戦うチームの親を終わらそうと。これだって2000点がいくらになる、ね、あ、残響がいくらになるんですか、はい、3900の、6本場1800点プラス供託が3、内川陳一狙い、大きいですよね、これは 4% プラスされるから。そうですね、8000点の上がりを超える上がりですからね一つ下なめずり、どう言ってやろうか、このまま倒れる俺じゃねえぞといった感じだ。松本はここから本当に何回も復活、僕見てますからね、はい、ヤンシャンテン、テンパイカンパーマン、カンパーマン、松本のね、このもう逆境からの逆襲の吉弘はもう怖いですからね。あれ、ちょっとおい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 、平中
チュンがないのか。 A が3枚切れ。チュンは、チュンもちもちだ。来た、風送短期ドラ短期。いや松本これ上がるよ。二山、松本本当にこっから強い。いつも追い込まれてからの松本です。チュンペイ1枚ずつ、チュンペイは1枚ずつ。パーマンはドラマタギいかない。無双に山ですよ。6000オール天敗だ。スーチーワン、バニスーマン2枚。あー7万だけだ。2枚だ。チーマンに無双に天敗復活。一発はなくなった今。いや、あ、あ、土田さん、えやばい。あ、この瞬間だ。これペイはチュンだよ。ペイはチュンじゃない、意味わかんない。ペイ引いたらチュン出ちゃうよ。パーピン数字になってる。いやこれ今ペイ引いたらチュンだぞ。ここで4枚目のペイが来たらチュンになる。筋のパーピン頑張るか、何もいかないか。いやさっき、あ、そうか、パーピンぐらい行くかな。やめ、ここで高みはやめです。スッチーマンが2枚、ウーソーが2枚。いや風林火山とアベマズ、ファイナルの戦いも見据えたらここは引けない。流したいルミ、復活したい松本。打つ合がない、マンズが全滅。スーソー打つかもしんない。マンズ全滅ですよ。イーマン端っこ少しでもワンチャンス。ノーチャンス、ノーチャンスじゃん。ノーチャンスですか。あ、開いたー。8000オールだ。8000は8600オール。これですよ松本はいつも。これだ松本本当にね、もうねどうしようもない 点数になってからこれなんですよ。強いね。これが松本、いつだって箱下から帰ってくる。リーズもチートイドラドラカーカー、見事六本馬の氷滝が3。またしても松本の眉間のシワが深くなっていく。悪魔の顔が出ましたよ。鬼の吉弘、鬼の吉弘、鬼が出た。今夜もM リーグスタジオには鬼が出ました。あ、仏になった。急に優しい顔、恐ろしい。おまた鬼、鬼と仏が混在してます今日の松本は。